カメラの向きが悪く、上の方しか撮れていませんでした。墜落の様子は、背面飛行に入り、エレベーターをダウンに打ちましたが、ダウンの量が少なく、慌ててエルロンで戻そうとしましたが、墜落しました。ビデオには撮れていませんでしたが、モーターのシャフトが曲がり、胴体の角材が割れていました。視聴ありがとうございました。コメント、チャンネル登録もお願いします。